39歳と41歳が順当に選出、やっぱ強いポルトガル代表26名がこちら。ロナウドもすごいけど、ペペもいつまで第一線でやれるんだよ。マンユーと代表でのシーロナウドの扱いが違いすぎて興味深い。精神的柱を大事にする姿勢は好ましい。若手からベテランまでバランス良いな。大会で勝ち抜けるメンツだわ。ロナウド6回目のユーロ出場とか意味わからん。41歳ペペと39歳クリロナ、やべえ。さすがに今回が最後のユーロになるだろうし、ロナウドには優勝してもらいたいけど、やっぱ引退クロースのドイツに優勝してほしい。人生の半分以上代表に選出されてると思うと本当に異次元。6年間代表に選ばれ続けるだけでもすごいのに、4年に一度のユーロに6回連続ってなんやねん。モドリッチ5回も出てんのかよ、やばって思ってたのに、ウェイター。